当チャンネルは無職のおっさんが有り余る時間をフルに使い、自分の興味に貪欲に取り組むチャンネルです。カシュミードを無職でどれだけその道を突き通せるか、破産まで続けるつもりです。今後もいろんな興味、そしていろんなことをやっていきます。興味がある方、チャンネル登録、通知ボタン、おまけにグッドボタン、よろしくお願いします。では行ってみましょう。これのケースに入ってるのは修理依頼。これはなんだ？これはなんだ？ジャガールクルト。ジャガールクルト。ちょっと待って。これはなんだ？から秒針、時間を刻まない状態。これは動いてない感じですね。動いてない感じ。ちょっとまあ不具合があるのかどうなのか、歯車の引っかかりなのか、後ほど見ていきましょう。3235かな、これ。これはあれだね。これは止まる時がある、はたまた動き出せない時があるといった不具合がある感じです。ちょっと原因に覚えがあります。これはね、仕方ないな。プレゼントもくれました、この人。プレゼント見ていきましょう。これはいらないらしいです。わお、3ですが、これはピーゲット押しをすね。かっけー、サイズぴったりです。ありがたい、幸せ。フルーツっぽいな、これも。クォーツだな。おっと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 。古いあれだね。ヴィンテージ。ヴィンテージ風のサブマリかな。サブマリ？たまりだな。なかなか古いのをもらいましたね。何かに使おう。出せない時がある。ではちょっとこの症状をね、この AP コピーで以前も依頼品であったんですけど、ちょっとね、気になることがあって、この AP コピーものすごくできないというか、かなりこう、これもクローン系なんですよ。クローン系、クローンされてるんですよ。クローンされてるコピーなんですけど、かなり薄いタイプのやつなんですけど、ちょっと見てください。なんです、かなり薄いんですよ。
かなり薄くできてます。で、実はこの方、依頼者さんからこれもいただいたんです。これはいただき物です。この方から、同じ方からいただいたんですよ。これは別にただの281さんのコピーなんですよ。こう見ればね、ちょっとまあ裏を見ればもう一目瞭然でわかるんですけど、これは281さんですね。ほら、コピーなんですよ。厚さがね、まず全然違うんですよ。厚さ見ていきましょう。ほら、厚さが違うでしょ。全然厚いんですよ、こっちの方が。で、こっち薄いじゃないですか。で、この薄さが意外とネックで、実は何で動かさないか、動き出せないかって、これ前、以前もね、依頼できたことがあって、今回オイルを刺しました。オイル刺して、輪列にきちんとオイル刺して、で、締めたんですよ。きっちり締めたんですけど、締めすぎると、このレンズ、表側のレンズに針が当たります。これね、確実に設計ミスなんですよ。薄くしたいがためにここも薄くしたんだよね。で、エピってね、ここにねゴムパッキンが入るんですよ。ここわかるかな。ゴムのパッキン黒いのあるでしょ。これゴムなんですよ。ゴムパッキン締めれば締めるほどこのレンズもぐーっと締め上げていって、この秒針に当たるんです。当たると動き出せない時があるんですよ。動き出せなくなるんですよ。これね、設計ミスなんだよね。設計ミスだなと思いましたもん。これはなかなかに厄介なもんだなと思って。きちんとこうクローンされてるんですよ、ね、こんなすごいクローンされてるんですけどね、動き出せない時がある。これ締めすぎなんです。だからこのまあこの AP コピーはネジ式なんですけど、このネジをね少し緩めてあげる必要があるんだよね。カチッと締めすぎると、パシッと締めすぎると、このビス持ってガッと押されこう挟み込まれて、このゴムが沈み込み、それでこの針が押されるという症状、これ起きます。だから少しこれを緩めてあげないとダメなんですよね。だからそれが厄介なんですよ。緩めてあげるからちょっとネジも外れやすくなるっていった症状がこれ起きるんですね。こういった症状これあるんですよね。なかなかに厄介だよな。で、まあせっかく開けてるんで、まあ少しオイルは挿しておきます。その輪列だとかこっち側見える面ですね、見える面にオイルを挿していきましょう。それでまあやはりこの先ほども言った通り、締めすぎには注意なんです。これ締めすぎると針も締めや、このなんていうんですかね、風防も一緒に挟み込むタイプのネジ式なので、一緒にこの風防もこうグイッと挟み込まれてしまうので、これ締めすぎると針が止まってしまう。その針がこの風防に当たるっていう症状が起きるんですよね。だからこれ締めすぎは注意なんですよ。ちょっとなかなかにこう厄介で、ちゃんと締めないと普通は水とか入るじゃないですか。きちんと締めたいんですけど、きちんと締めれないんですよね。きちんと締めると止まるという、ちょっとこの設計ミス的なところがあるんですよね。だから少しこう緩めに締めておくっていうことをしないとダメなんです。今はもう現時点できちんと動いてますが、ちょっとやはりあれですね、何日か2、3日は稼働テストしながら様子を見ることが必要ではないかなと思っております。今日は依頼品とともにね、不要品もいただきました。先ほどもちょっとやりましたけど、こっちのこれなんていうのかな、薄いパターンのやつのコピーですね。 AP のコピー、これね意外と厄介で、前もね動画には上がってないんですけど、見てくれって言った人で、この薄いその人はセラミックタイプのやつだったんですけど、ここがね薄すぎて、これネジ式なんですよ。ネジ式ってとこがまた厄介で、要はこの表側の風防もぐーっとこう一緒に動く、一緒にこういう風にされるもんで、一緒にこう縮めこう挟み込まれるもんで、ここのパッキンがあるんですけど、パッキンがゴムなもんで、それでグッと押されるんですよ。で針が当たり動かなくなるっていうのがねあります。これねよくあるんだよね。こういうとこがさすがコピーですよね。設計ミスこうじゃなくっちゃ本当に
これ、ね、クローンできちっとねこうクローンでこうわからんぐらいでこうねあのクローンされてるんですけどね、面白いですね、なかなか面白いですよ。でまあいただいたこれと比べてみればわかるけど、厚さがまあ一目瞭然なんですよね、一目瞭然なんですけどね、ちょっとそういったことがあるようなあの答えなんですよ。まあこれはコピーですからね、仕方ないんですけどね。でまあこの方いろいろな時計をくれまして、いろんな不要品って言われる不要品だっていうのもいらないっていうのをね何本かいただきました。でまあ今回はこの AP だけの修理っていうか動画の内容でしたので、次回またもう2本ですね、ジャガールクルトっていうのかな、これは張り飛びだそうです。張り飛びはもうねどうしようもできないんだよね。まあ一回蓋開けてみて、裏蓋開けてみて、オイル差すぐらいしかできないんです、正直言って。まあそれをやっていきましょう。あとはこのサブマリーナーですね、サブマリーナの浮動、これもまあじっくり、これはおそらくいいのが入ってそうです。クローン系が入ってそうですので、まあクローン系ですから、ちょっとザラ回しかオイルかって、オイル刺してザラ回ししてあげてっていう感じですかね。そんな感じですか。まあ次回でちょっとやっていきましょう。で、まあ今回はこの、まあこれはコピーですからね。そもそも設計ミスなんですよ。薄く作りたいがためにこういう風な作り方をしましたが、挟み込むパターンなので、風防だけこうね、こっちがこうスクリューバックでこう閉じておくっていう、閉じていくっていう進め方じゃないんですよ。ネジ、こっちのネジもこっちのネジも、あのね、ギュッとこうされるタイプなんですよ。AP ってギュッとされるんですよ。表側に、フェース側にね、あの、ネジがあるから、そこだからそのゴムも一緒にギュッとされて、針が当たってしまうっていう症状が起きるんだよね。故障というよりも、そもそもの設計ミスなんですよ。あともう 0.32 ぐらい、もうちょっと厚くしてくれれば、あとは、はたまたこのゴムパッキンをちょっと厚くしてもらえれば、これは回避できるんでしょうけど、まあだからちょっと緩めてます。緩めてるから、あの、外れやすくもなるっていうのが注意なんですよね。まあ、これはコピーですからね。仕方ないですけどね。そこだけ注意してちょっと使ってもらいましょう。次回ちょっとね、ジャガールクルト、そしてサブマリーナのコピーのちょっと修理もやっていきましょう。でこの方いろいろいただきましたので、こういったもの動いてますね、復活編なんかで、ウブロとかウブロのコピーもいただいたんですけど、それはクォーツで、まあ、全く動いてない、なので電池交換が必要な感じですかね。それもねまたね機会があれば紹介していこうかなと思ってます。お気に入りお気に入り、まあこれ見ればね、厚さはかなり違うんだよね、このね、これと。まあこういったことはやっぱりコピー界隈で起きますからね、設計ミス、そもそも設計がちょっとちゃんとされてないっていうか、まあ 0. 何ミリの厚さ作っちゃって、ああ止まるなって多分思ってると思うんですよ、コピー作ったところもね、そういうもんですからね。まあちょっと薄、あの緩めてあげて、あの緩めすぎると今度本当に取れちゃいます、取れちゃったりしますから、まあそれ緩めると取れるんですけどね、ビスがね、まあ注意して使ってもらって、それがいいかもしれないですね。ちょっと注意して様子見て使ってもらうのがいいかもしれないですね。次回ちょっとね、残りの2本の依頼をやっていきましょう。ということでね、こういった日々の作業はインスタ、ツイッター、そちらによくアップしております。あと作業依頼もね、あのインスタ、ツイッター、そちらにメッセージを飛ばしてください。ということで本日もご視聴あなた、次回ですね。次回も楽しみにしておいてください。ご視聴ありがとうございました。